たらい渓谷にやってきました。ここはね、無料駐車場があってトイレもあってすごく穴場のとこらしいです。よいしょ。河原の方、人はたくさんいますので、どこら辺かな。ちょっとね、水はめっちゃ綺麗やねんけど、魚がどこにおるか分かりません。魚がね、見えませんね。よいしょ。暗いところで。よいしょ。ほら、めっちゃ水綺麗。ちょうどええんじゃないの。プールみたいやな。すごい。めっちゃ透明度。わあ、これ気持ちええな。これ。めっちゃ綺麗。ああ、でも魚がいないな。めっちゃ綺麗やねんけどな。すごい綺麗。ほんまや。あ、でもこれあれやな、川むつじゃないぞ。アマゴとかちゃうんこれ。はい。これもんどりです。もんどりに魚肉ソーセージを放り込んで。これにきゅうちゃんここで作ります。きゅうちゃんをねここで作ります。もんどりをね、これを塊をね、これポイッとコロコロコロっとこんな感じで練り消しみたいですね。2つぐらい入れとこうか。こんな感じです。さあ完成しました。兄ちゃんあれ、さあこれをどこへやるかやな。あ、いた。あ、出た。この辺に沈めとこか。魚ちゃんあれ、沈まれ。よし。さあ沈めましょう。あれ、なかなか沈まない。あ、沈んだ。よし。はい、もんどり。ここ。
ね。